この日がなんとですね、10月なのにもかかわらずマルイカ釣りを狙うということでですね、マルイカいるのかなだいたいマルイカ釣りって9月ぐらいで終わって、長くてもでまた冬の12月から始まるんですけど、だいたい10、11月ってマルイカほとんど釣れないので、もうほぼ出ている船はゼロと言ってもいいくらいなんですけど、今日はもうそんな釣れない釣りなんですけど、マルイカフリーク15人総勢15人でマルイカを探す旅に出かけたいと思います。いやー、今日はですね、松和の瀬戸丸さんにお世話になるんですが、もうほんと瀬戸丸さんありがとうございます。こんな無茶ぶりをね、快く引き受けてくれました。ということで、船中目指せ一杯で頑張りたいと思います。それでは行ってきます。乗っているというオチ。おはようございます。今どこにいたんですか？前頭葉ノーガードむき出しに聞いた。はい、なんだはい、やってるよ。来た？まさかの10月に悪いか。イカかな。来ました。はい、スプラッシュ。はい、スプラッシュ。じゃがりこ投げてる。かけちゃった？いや。やっちゃってよ。やっちゃいたい。来い。やっちゃいたい。来い来い。ギュッギュッ。ギュッギュッギュッ。丸丸とね。すげえ。丸いか。丸い。すげえ、丸いかどうだった？早い方がいいでしょ。やっちゃった。まだいた。いや、ギュンギュン巻いてたから、ギュンギュンしてる。丸いかいた。素晴らしい。難し
間に合ってる。間に合ってる。中尾さんもいるっぽい。嘘。重いからなんだこれ。スルメ。スルメだ。移動が早いね。朝まあもう。すごい。今日は大人のピクニック。すごい。巨大ホタテ。巨大ホタテに買いました。ありがとうございます。ありがとうございます。美味しくいただきましょう。美味しそう。食べていいですか？